よ。風船でマジックやってほしい？ OK。Amazon で売ってた風船使います。なんかすっごい尻尾も長くなっちゃった。ごめんなさい。ちゃんとやりますね。今からやるのはマジックなので、絶対真似しないでくださいね。いきますよ。あこはーが。あこ。ごちそうさまでした。この風船欲しい方いましたら限定1名様でプレゼントしません。